スバルブね、入れたいと思います。あ、これあれだ。ゲージがついてないわ。あ、折ってます。ちょっとね、これを低圧にやってみたいと思います。ロー。いいかな、ロー。あれなんで踏んないの？変わった。じゃあね。あ、なんだ、すげえ。ちょっと漏れてる。じゃあちょっとね、エアコンの設置できます。エアコンをね、オフにしました。します。よし。で、これをオフします。はい、終了です。はい、終了です。